うーちゃん。うーちゃんは多いね。みんな多くなってきたね。ね、どうちゃん。不思議やね、なんかね。いいじゃん。たいちゃん。ちょっと心配やけどな。ね、どうちゃん、これはほら。うん。あれ。外出たいね、とりあえずね。どうちゃん。そこトイレや。落ちるぞ。水の中に。出れたね。もうたいちゃん落ちたのでした。さあ、たいちゃん病院連れてくわ。いい？ダメやった？ご飯用意するで。たいちゃんやっぱちょっと元気なさそうやもんね。分かったよ。ちょっと待ってね。はい。よいしょ。これ持って。たいちゃん連れてくでね。たいちゃん連れてくよ。よし、たら行ってくるな。たいちゃん。ちょっと待っとって。人いっぱいおると。怖いね。すぐ帰れるで。な。ちょっと我慢してな。